ボスこんにちは、今日はサウンドバッグの効果的な使い方をご紹介したいと思います。今回はよく試合やスパーリングなどで、息が上がってしまう、強い攻撃を相手に打ちたいけれどいざっていう時になると、うまく打てないっていう方のための、サウンドバッグトレーニングをご紹介したいと思います。よく試合やスパーリングなどで、ここで詰めたい、ここでまとめたいっていう時に、攻撃をしようと思うとすごく疲れてしまってうまく動けなくなってしまったり、肝心なところで強い攻撃が打てなかったりする場合があります。そういった場面のために、今回はサウンドバッグのトレーニングの仕方をご紹介したいと思います。まずなぜ試合やスパーリングなどで、相手を追い込もうとすると詰めようとすると自分も疲れるかというと、すごく力が入るからです。力が入って攻撃をするっていうのはほぼ無酸素状態になります。息を止めた状態でぐっと力を入れて攻撃をまとめる、強い攻撃を連打しようとしてしまいます。そういう動きっていうのは長続きしません。実際のところ20秒から30秒が限界というふうに言われています。なのでそれ以上の時間相手に強い攻撃を続けようと思っても自分が酸欠になりますから、自分が疲れてしまって強い攻撃を打つことができません。そういった攻撃もそうですし、コンビネーションを打つ時などにもずっと力が入った状態で、力んだ状態で強い攻撃を打とう、強い攻撃を続けようと思って動いてしまう場合、強弱がない場合っていうのは、疲れやすくなってしまいますし、うまく攻撃も当たりません、つながりません。そういったところも今回のトレーニングで改善したいと思います。はい、今回は強く打つとき、相手に攻撃をまとめるとき、相手を追い詰めるとき、そんなときの打撃、強くて攻撃を連打する場合、そしてコンビネーションを打つとき、そんな時のために役に立つサウンドバッグのトレーニング法をご紹介したいと思います。よく強く打とうと思ってひたすら強い攻撃を打つ、体に力が入った状態で攻撃を繰り返す、こういうサウンドバッグトレーニングよくありますが、もちろんこれも効果的です。力が入った状態で長い時間動くっていうのは大事だと思います。でもやっぱりそれだけじゃ実践では足りない部分があります。まず今回のトレーニングで、ポイントとしたいのは強弱です。サウンドバッグを打つときに同じ力の強さ、同じ強さで、打つっていうのはパンパンパン、こんな感じですね。実際この動きって試合やスパーリングでやらないですよね。こんな風になることってほとんどないと思います。よっぽど力の差がない限りはこんな風になることはないと思います。相手も動きますし、相手も攻撃してきます。よっぽど緊張していた場合こういう硬い動きになることはありますが、ずっと力が入ってガチガチに打つっていうのはほとんど実践ではないと思います。ということで1点目に意識したいのは強弱です。全部を同じ強さで打ち込んでいくのではなくて、自分が最も当てたい攻撃だけを強く打って、あとは中ぐらいもしくは弱で打ちます。弱、中、強、自分の中で弱、中、強、強さを3段階に分けて打ち込みます。弱、パンパンパン、様子見の攻撃、中、ちょっとインパクトをしっかり強めに打ってやる、そして強、自分が最も当てたい攻撃を強く打つ、これをこんな感じで、自分の中で攻撃を3段階、弱、中、強に分類して使い分ける。自分が一番当てたいところを強く、そしてその間どういうつなぎ方をするかは人それぞれですが、弱から中につなげて強に持っていく、もしくは弱、弱、強、例ですが弱、弱、強、ジャブ、ジャブ、ストレートのコンビネーションとかでしたら弱、弱、強っていう風になります。こういう風に強弱をしっかり意識して動くことによって自分の中でコンビネーションの幅も広がりますし、コンビネーション当たりやすくなります。そういう動きをサウンドバッグで体に染み込ませる、癖づける、自分の中で弱、弱、強、弱、中、弱、強、
自分の中でそういった動きを染み込ませることによって実践でもそれが自然と出るようになります。その動きが視野に出る。そういう風に強弱があることで自分の中で呼吸のバランスも変わりますし、スタミナの減り具合っていうのもかなり変わってくると思います。ずっと強で強い攻撃をずっと打とうと思って息が止まった状態で動く、力が入った状態で動くっていうのは限度があります。なんでこういう風に強弱をつけて動く、もちろん見た目も上手に見えます。ずっと同じペースで打っているよりも強弱をつけている方が上手に見えます。なんで上手に打てている人っていうのは実際動くのも上手だと思います。そういう風に強弱をまず意識しながら打つトレーニング。今回2つ目のトレーニングはとっさに強い攻撃を打つトレーニングです。実践の場では突然今強いパンチを打ったらいい、今強いキックを蹴ったらいいっていうタイミングっていうのが必ずあります。そこで今っていう時に強い攻撃を体を締めてしっかり強いインパクトがある攻撃ができるかどうかっていうのはしっかりサンドバッグでトレーニングすることができます。そういうトレーニングをしてない場合今っていうところでよいしょってなってグレーのある攻撃になってしまったり、今っていう時にすぐにその行動に移れなくてタイミングを逃してしまうことがあります。そういった状況を想定したトレーニングです。このトレーニングに関しては動きはそんなに動きません。自分がこの攻撃決めたい、この攻撃で相手にダメージを与えてやるっていう攻撃を一つ選びます。例えばストレートだったらストレートを全力で打ちます。一番強い状態で打つ。それを2秒に1回打ち込みます。タイマーを2秒、そしてインターバルも2秒のプログラムで設定します。2秒経ったら音が鳴ってまた2秒カウントが始まって音が鳴って2秒っていう風な、プログラムにします。で打つときは1、2、ピピッと音が鳴るんで音が鳴ったら一発全力を打ちます。次の音が鳴るまでに体の体勢を整えてまたピピッと鳴ったら、とっさに一番強い攻撃を出します。こんな感じになります。これ2秒でやってますが、例えば1秒1秒でやってもいいと思います。音が鳴ったら動いて、次の攻撃に備えて、また音が鳴ったら攻撃して、っていうのを、瞬発的に、とっさに自分の一番強い攻撃が出せるように、全力で打ち込みます。例えば2秒2秒のプログラムを3分ですとか、それはそれで結構しんどくなってきます。同じ強さで全部打てるかどうか、同じタイミングで全部打てるかどうか、しっかり体が締まって打ててるか、インパクトがしっかりサンドバッグに伝わってるかどうか、そういうのを一発一発確かめながら打つことによって実際実践の中でも今っていう時に強い攻撃を出す癖がつきます。ここまでの1点目2点目の内容を踏まえた上で最後のトレーニングです。1点目攻撃に強弱をつけて打つ、2点目今っていうタイミングで一番強い攻撃をとっさに打つ、この2つを組み合わせながら、サンドバッグ20秒間全力で打ちます。全力ですけど全部同じペースバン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 っていうのじゃなくて、しっかり強弱をつけながら、強弱をつけながら、全力で20秒間動きます。10秒インターバル、インターバル中もずっと弱で攻撃をして自分の体勢を整えながら、実際に相手と対峙しているように動きながらインターバルを過ごします。で10秒インターバル終わったらまた20秒全力で動きます。これを10本、なんで20秒全力の10秒インターバル、合計30秒を10本、なんで合計300秒5分です。
こんな感じになります。疲れ方も結構試合とかスパーリングの使い方に似てます。息が急激に上がってちょっと落ち着く時間があって、また息が上がって、実際格闘技っていうのはババッとまとめる時間と流す時間、相手を見ている時間ですとか体勢を整えている時間っていうのがあります。全体の流れとしても強の時間と弱の時間っていうのが入れ替わりながらやってきます。そういう使い方になれるっていう意味でもこのトレーニングは結構優秀だと思います。ちょっと最後になってしまいましたが、ここまでのトレーニングで今日強く打つときっていうのは、結構前にこうミットを打つときの、ミットの打ち方のところでも解説しましたが、このサンドバッグの表面を強く打つのではなくて、この芯、サンドバッグの芯に攻撃、強い攻撃のインパクト、衝撃を伝えてやりたいので、実際打つのはここですが、イメージとしてはこの向こう側に攻撃、手を伸ばしている、足を伸ばしている、その向こう側にあるものを取って引く、向こう側にあるものを蹴って引くっていうイメージで打つことによって、しっかり芯に衝撃が伝わります。押すパンチ、押すキックになりづらくなります。そういう風に打つことによってしっかりこの芯に攻撃が伝わります。しっかり芯に攻撃が伝わるんで、もちろん自分が動きながらコンビネーションを打ったりするのでサンドバッグ大きく動きますが、その揺れ方っていうのがもうこういう風にゆらゆら揺れる時間よりもたわみながら揺れる時間っていうのが長くなると思います。そういう場合はしっかりこのサンドバッグの芯にダメージが通っている攻撃になります。ですのでここまでのトレーニング、その今日の攻撃っていうのはそういったイメージで打ってやると、感覚もしっかり養えると思います。ぜひ実践してみてください。今日も最後までご視聴ありがとうございました。気に入ってくださった方はこちらでチャンネル登録をよろしくお願いいたします。また高評価していただければ嬉しいです。関連動画もこちらにございますので、よろしければご覧ください。またお会いできるのを楽しみにしております。ありがとうございました。